スノーマン・オブ・フィッシャー・エルメドロの赤タンクトップ場所で4年ぶりにあんなことを本編見てね。動画は水辺で撮られセルフカメラアングルで深澤達也ラウル向井康二メルシゲロロが登場する。これはせんだってヤウト部にて公開されている目黒プレズクス企画シリーズの一環で次回配信される動画の予告も兼ねている。次回は目黒プレズクスザリガニ釣りメイン企画だといい。ハッシュタグにはザリガニ釣り4年ぶりと記されている。4年前の2019年9月に公開された UTBE コンテンツでは今回同様に目黒による企画でザリガニ釣り合い戦を半雪。これは以前行われた10問い10答の中で目黒の特技がザリガニ釣りと判明したことから発案されたもので、目黒がずっとやりたいと言っていた企画だったという。この対決ではグループを2つに分けザリガニを釣った数で勝負。目黒がいたチームは29匹のザリガニを釣り見事勝利した。今回公開されたショート動画の中で目黒は赤いタンクトップを着用。メンバーがわんぱくすぎないかわんぱくすぎるよと突っ込みながらもこの色味はザリガニ釣りを匂わせている。なお、次回動画は明日11月1日に公開される。トランスクリビドバイトランスクリプター .com